か。皆さんこんにちは。アンニョンハセヨ、風花です。さて、韓国へのビザなし渡航がですね、10月末まで延長されたというニュースがね、入ってきて最近話題になっておりますね。で、10月には BTS の10万人規模のコンサートがプサンで行われるということで、この秋プサン界隈が盛り上がってくるってことでですね、今日は学会でプサンに行った時の思い出話を中心にお話ししていこうと思います。9月7日から日本に入国する時の PCR 検査もワクチンを3回接種している人は免除ということで、これでね、海外旅行に行ってきてもこの日本に帰れないっていうリスク、海外で足止めになってしまうっていうリスクがだいぶ下がるので、とりあえず日本に帰ってこられるっていうのは大きいのでね、この9月から海外にお出かけになる方も増えるかなと思います。そして韓国は9月3日から入国時の PCR 検査はなくなるようなんですが、今ね、入国した後にすぐ検査を受けなきゃいけないっていう仕組みがあって、それがね、なくなるのかどうかはまだちょっと収録時点では分かんないんですけれども、日本と韓国も徐々に行き来がしやすくなりそうですね。私はこれまで10回以上韓国には行っているんですが、大学病院に勤めている時は学会で韓国に行くことが多かったんですね。で、最後に韓国に行ったのは2019年の12月で、この時ね、プサンに行ったんですけれども、これね、結構ギリギリのタイミングだったんですよ。で、この頃すでに中国では結構コロナで大変なことになっていたんですが、日本と韓国ではまだ渡航制限がなくてですね、この時も学会でプサンに行きました。で、2019年の当時はですね、私は大学病院で医学研究をしていたんですが、もうこの時から韓国語がある程度話せたので、韓国で学会があると一番にね、何か発表しないですかっていう風に声がね、かかったんですよね。で、学会というのは研究の成果を発表する場所というかイベントみたいなものなんですけれども、日本での正式名称はね、学術集会というふうに言われたりもします。システムとしては、事前に小録っていう研究の成果を要約した文章みたいなのを投稿するんですね。で、それで審査を受けて、その内容が学会での発表に適している内容だっていうふうに判断されると採択されて、その学会の場で発表の時間がもらえるっていうような仕組みで運営されていることが多いんですね。で、学会で研究成果を発表すると研究業績といってですね、キャリアでの功績になるんですけれども、そんなことよりもぶっちゃけ最大のメリットは公的な出張っていう扱いになるんで、まず堂々と仕事を休めるんですよ。これが一番大きいですよね。で、さらにその海外に行ったりとか国内であっても遠方にね、出張になることも多いので、その旅費も出費してもらえるんですね。自分のポケットマネーから行く必要もなくなると。で、それがもちろん出張なのでちゃんと学会には出席しないといけないんですけれども、学会って夕方に終わるので夜はね、基本的に自由時間なんですね。そして昼間にも、午前中と午後の分みたいなの間に 2,3 時間休憩時間があるっていうこともあるので、その合間で近場を観光したりとか買い物に行ったりとかね、結構自由時間も多いんですよね。で、もちろん発表できる演題がないと学会には通らないので、普段研究を頑張って成果が出て、そして海外学会で採択されたら勉強も兼ねた無料海外旅行に行けるみたいなね、こういったご褒美システムみたいなのが学会なんですね。なので韓国で国際学会が開催されるとなると、風花さん韓国好きでしょ、学会に演題出して採択されたら無料韓国に行けるから応募してみなよみたいな感じで研究室でね、一番に声をかけていただいたんですよ。単に研究室のメンバーのツアーアテンドとして利用されていた感じなんですけれども、でも私も韓国語の実践ができますし勉強にもなるので、現地でのね、飲み会のセッティングとか、そういうことを担当していたんですね。
人気のあるお店とかはもう韓国に着いてから予約したのではもう予約がいっぱいになっちゃって取れないので、渡航する前に日本から国際電話で韓国のお店を予約してから行くっていうこともありました。電話ってジェスチャーが使えないですし、また発音が悪いと伝わらないので結構ね難易度が高いんですよね。しかもお店の方は日本からかかってる電話ってわからない場合も多いので、私も発音はっきりしようと思ってちょっとゆっくり喋るので、なんかやったらもたもた喋る客だなって感じで、最初ねめちゃくちゃ使用対応なんですよ。もうはい名前ははいいつ来るのみたいな感じなんですけど、でも予約の名前を聞かれた時に日本人の名前じゃないですか。そこであなた日本人ですかっていう風にね急に優しくなることが多かったですね。でも最後には韓国語上手ですね、待ってますねみたいな感じでねーねーって言って切ってくれる人が多かったです。そして、2019年に最後に行ったプサンではですね、ベクスコという場所で学会があったんですね。このプサンのベクスコという施設は国際コンベンションセンターとも呼ばれるんですけれども、すっごく大きな展示場なんですよ。で学会の他にも有名どころだと APEC 首脳会議といって、アジア太平洋の各国の首相たちが集まるような国際会議が行われたこともありますし、また車のイベントだったり芸能人のライブだったりとか、そういった大規模イベントが行われる大きな施設なんですね。でこのベクスコがとってもいいのがですね、まず向かいがホームプラスっていうすごい大きなスーパーなんですよ。そして斜め向かいぐらいにロッテ百貨店があって、そのロッテ百貨店の隣が新世界百貨店なんですね。つまりもう買い物スポットがめちゃくちゃ近くにあるんですよ。本当に横断歩道を渡るだけで買い物スポットに行けるっていうぐらい近いんですね。なのでこの学会の 2,3 時間の空き時間にお土産とか韓国食材を買い込めるわけですよ。でホームプラスっていうのは大きいマートなんですけど、いわゆるスーパーみたいな感じで安いんですね。なのでここで、韓国食材とか、あとお茶類、インスタントラーメンとかですね、あとは私はお土産用のばらまきお菓子みたいなね、マーケット王のチョコブラウニーとか、あとバターワッフルだったかな、こういう小分けになっててたくさん配れるお菓子とかをここで買い込みますね。そして百貨店はやはりこういったマートに比べると高級食材になってくるんですけれども、私のおすすめはですね、新世界百貨店が、展開している SSG っていうオリジナルブランドの商品なんですね。で新世界百貨店っていうのは新世界ペッカジョンっていう風に韓国語で言うんですけど、この新世界の頭文字を取って SSG っていうオリジナルブランドがあるんですよ。で特に私はこの SSG のコチュジャンとごま油が大好きで、毎回韓国に行ったらねかなり爆買いして帰ってくるんですね。コチュジャンとかも5瓶ぐらい買ってくるんですけど、でこのベクスコでの学会の時も空き時間に新世界百貨店に行ってですね、リュックにコチュジャンの瓶5個入れて背負ったまま学会で発表していました。リュックの中に入ってるんでね中身は見えないんですけれども、そんなねコチュジャンを背負って発表してたというようなエピソードがあります。でこの韓国のコチュジャンっていうのは日本のコチュジャンと比べるとちょっとね辛めかなと思うんですけれども、味噌の旨味とコクがしっかりあってですね、で SSG のコチュジャンには種類によっては中にキノコとか煮干しとかが入ってるものもあって、さらに旨味アップっていう感じなんですよね。でコチュジャンはトッポッキとか、あとコチュジャン炒めみたいな炒め物に使うのが定番ですけれども、私がよくやるのはですね、普通に日本のお味噌汁を作る手順で出汁を取って具材を煮た後に最後溶くお味噌をですね、味噌とコチュジャン半々みたいな感じで溶くんですね。そうすると一気に韓国風のスープみたいになって美味しいねピリ辛のスープが出来上がります。でコチュジャンは日本のお出汁とかお味噌ともとっても相性がいいので、このちょっとね寒くなってきた頃ですね、いつものお味噌汁から少し味変っていう感じで美味しいので、ぜひ試してみてください。
プサンに行ったことがある方はご存知かと思うんですけれども、プサンには2大観光地エリアというのがありまして、一つ目が海辺のリゾート地のヘウンデというところで、もう一つが繁華街のソミョンという場所なんですね。でこの2つの場所は結構離れていて、地下鉄で30分ぐらいかかるんですよ。なのでプサンに旅行に行くときにどっちを拠点にして旅をしようかなっていうのを毎回結構悩むポイントではあるんですよね。そしてこの時の学会会場のベクスコは海沿いのヘウンデエリアの方にあるんですね。なので教授とか、偉い先生たちはですね、みんな学会会場から近いこのヘウンデエリアに泊まっていたわけなんですが、先ほども申し上げたようにですね、学会は夕方ぐらいに終わるので夜は自由時間なんですね。だから研究室の気の合う仲間と飲みに行ったりとかするわけなんですけれども、学会会場と近い場所で行動していたら、その夜の自由時間に偉い先生と鉢合わせする確率っていうのが高まってしまうわけですよ。これがね、キャリアに邁進するタイプの人たちは、そうやってね、偉い先生と偶然会って飲み会をして見識を深めるっていうのがね、いいのかもしれないんですけれども、私はあんまりやる気がなくてですね、自由時間は仕事のことを忘れて仲間内で楽しみたいっていうタイプだったんで、仲良しの後輩たちと一緒にね、ソミョンの方に宿を取ったんです。学会会場からその30分離れてる方の繁華街ですね、こちらに宿を取ったと。この時点でかなり遊び時間をね重視しているわけなんですけれども、それでみんなで朝ソミョンから地下鉄を14駅に乗ってベクスコという学会会場に行き、終わったらまた地下鉄で14駅戻ってソミョン周辺で飲むっていうような日々を送っておりました。でソミョンにはプサングルメが集結しているんですけれども、私はねいつもプサンに着いたらまずテジクッパを食べに行くんですね。でテジクッパっていうのはテジが豚っていう意味なんですけれども、端的に説明するとですね、豚骨ラーメンのスープにご飯が入っているっていう感じの食べ物なんですね。豚骨スープは日本人にも馴染みがある味で、少しね唐辛子味噌が入っていることもあるんですが、辛いってほどではないので、きっとね日本人の方好きな人が多い味だと思います。そしてソミョンにはテジクッパ通りというテジクッパのお店がずらっと並んでいる通りがあって、でどのお店もね店先で大きな鍋でスープを炊いてるんですよ。だからその通り中にすごくいい匂いが充満している通りがあるんですね。でまた夜遅くまでやっていたり24時間営業のお店もあったりするので、もう飲んだ後の締めにねサラサラとクッパをいただくというのもまたいいんですよ。で私の推しのお店はですね、ポハンテジクッパっていうお店なんですけれども、ここにね後輩たちを連れて行って、その後に韓国語しか通じない地元のマッコリバーを訪れたりとかですね、あとプサンは海沿いの町なので海鮮がとっても美味しいので海鮮鍋屋さんに行ったりとか、もうほんと連日グルメツアーをしていたんですね。で研究室のメンバーにはこの時が初めての韓国訪問っていう子もいたんですけれども、みんなすごくね喜んでくれて、日本に帰ってからもいや韓国楽しかったですね、また行きたいですねっていうような思い出話をよくしていたんですね。そしてこの学会が12月ということで、しばらくしたらお正月が来るんですよ。一緒に学会に行った研究室のメンバーからの年賀状にチュリンムニタッチムニダを覚えましたって書いてあったんですね。でこれは地下鉄のアナウンスでドアが閉まりますっていう意味の言葉なんですけれども、もう連日ソミョンからヘウンデまで15駅ぐらいをですね行ったり来たりと連れ回していたので、この後輩の子はですね地下鉄のドアが閉まりますっていうアナウンスを毎日30回ぐらい聞いてて自然に覚えてしまったそうなんですよ。でその子は韓国語は全然わからなくて、韓国に着いた時は先生アイニョンハセヨが挨拶でしたっけ、カムサハムニだとどっち言えばいいんですっけぐらいのね、本当に全然韓国語がわからないレベルだったんですけれども、なんと最初に覚えた韓国語がチュリムニタッチムニダで、しかもすごい綺麗な発音で言えるようになってたんですね。で地下鉄のアナウンスがだから自然と聞き流しの勉強みたいになっていて、なんかこの出来事からね何度も聞くって本当に大事なんだなとね思いましたね。そんな面白話もありました。
そんなわけで今日はプサングルメとお買い物のおすすめなど思い出を交えて語ってまいりました。この秋にプサンに行く予定の方はぜひ楽しんで気をつけて行ってきてくださいね。また概要欄の質問箱からメッセージや質問、リクエストなどぜひ気軽に送ってください。日本語でも韓国語でも大丈夫です。 YouTube の方もよろしくお願いします。ではまた次の放送でお会いしましょう。さようなら。